前たち、みんな疲れ切った顔しよって。お店が忙しかったの？そうじゃないけど。一体何があったんじゃ。おい、アイコ、話してみろ。なんか今日はいろいろ大変やって。実はな、私だね。張り切っていこう。私は花ちゃんのミルクを作ってくるわ。ほな、私は裏庭でベビーカーの壊れた車輪を修理するわ。私はこれから撮影のお仕事だから。それじゃあ、どこが壊れてんのかな。あれ、なんや、車輪のネジが緩んでるだけや。これでよしっと。ついでに油も差しとこ。油どこにあったかな。確かこの物置の中にあったと思うんやけど、これやないし、これでもないし。うわぁ、ずっずっ、なんやこれ。ちりとり？なんでちりとりがこんな行さんあんねやろ。なんか書いてある。ちりとり1号、ちりとり2号。ああ、マジョリカがいつも持ってるやつか。こんなに餃子どうする気なんやろな。あ、油めっけ。やっぱりここにあったんや。これを車輪につけてっと。よっしゃ、完成。早速花ちゃんを乗せてみよう。花ちゃん、あれ、これドレミちゃん、葉月ちゃん、みんなどこ行ったんや。まさか。大変や。愛ちゃん、びっくりした。おんぷちゃん、大変やね。花ちゃんがおれへんようなって。ドレミちゃんも葉月ちゃんも。店中探したんやけどどこにもおれへんねん。ひょっとしたら花ちゃんが親父いでにさらわれたのかも。そうかもしれん。ドレミちゃんも葉月ちゃんもそれおって。とにかく手分けして探しましょう。うん。持ってきてもうた。車輪の横に足乗っけるとスケボーみたいになんねんな。いやっはー、これええわ。走るよりずっと速いで。はなちゃん、はなちゃん、犬の尻尾引いてもうた。ごめんな。犬が追っかけてきてる。鎖取れてたんかいな。悪いけど今急いでんねん。スピードアップ。私のスピード。それより花ちゃんや。花ちゃん、あれは葉月ちゃん。花ちゃん、愛ちゃん、どうしたの、そんなに走って。どうしたのって。花ちゃん探してたやんか。魔法堂から突然消えてまうから心配しててんで。そっか、ドレミちゃんが連れ出してたのよ。さっきそこで会って私が預かったんだけど。そっか、まあ無事でよかったわ。あ、ラダ君も一緒やったん。ああ。なんだよ、人の顔ジロジロ見て。そうやって赤ちゃん抱いてるとお父ちゃんみたいやな。おまけに葉月ちゃんと並んでお似合いの夫婦や。あ、愛ちゃん、バカなこと言うなよ。まあまあ、照れることあれへんやん。せや、花ちゃんがおったらゆっくりできへんやろ。私が預かって散歩させるから、お二人さんごゆっくり。ほら、はい。あ、愛ちゃん、あの二人も隅に置けんな。もしかすると、もしかするかもしれへんな。はい、だい、なんや、花ちゃん退屈か。よっしゃ。え、それ、それ、それ、ジェットコースターベビーカーやで。右カーブ、次は左カーブや。はい。そや、おもろいやろ。もっとスピード上げるとスリルあんねやけど、はなちゃんにはこれくらいがちょうどええやろ。あ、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 
出したらあかん。危ないって。花ちゃん抱いてて。え、私は今忙しくって。あ、そうだ、おんぷちゃんが花ちゃんを探してたよ。ほな、おんぷちゃんに預けてきて。いや、だから私は忙しくってね。ドリミー、アイちゃん、何してんの？ポップちゃん、グッドタイミング。ポップ、花ちゃんをおんぷちゃんのところに連れてってよ。はい。だいいけど、おんぷちゃんどこにいるの？わかんない。じゃ、そういうことで。ちょっとドリミー、ドレミってばすぐ人をこき使うんだから。ごめんな、ポップちゃん。ほんまは私が行かなあかんねやけど、ベビーカー壊れてしもて直さなあかんねん。あらまあ、車輪が外れちゃってるんだ。あれ、ネジが一個足りひん。どこ行ったんやろ。あー、まいったな。どっか飛んで行ってしもたんかもしれん。魔法を使って探せば。え、じゃあオンプちゃん探してくるね。レイ、魔法か。それもそやな。プリティウィッチアイコッチ。よっしゃ、行くで。パメルク、ラルク、ラリロリポップン。ベビーカーのネジを出てこーい。これや、これや。こいつをはめれば。あれ、なんやこのネジ、曲がってるやん。これやったら使い物なれへん。ああ、探しそんや。ふぅ。その後ネジ買いに行ったんやけど、お店が定休日でな。結局ネジが手に入れへんかって、ベビーカーまだ壊れたままやね。まあ踏んだり蹴ったりだったわね。他のみんなはどうして疲れとるんじゃ。私もいろいろあったわ。いろいろね。一体みんなに何があったのかしら。知りたいお友達はドレミ、ハズキちゃん、オンプちゃんの CD を聞いてくださいね。おまけのコーナー、リカとララの短い一日。サンバを踊ろう。リズムに合わせるのよ。イエーイ。もう腰に来たの？早